F0 は部屋を明るくしてテレビから離れてみてくれたまえ。最新の20レースの優勝者をチェックしますと、キャプテンファルコンが9回、リュウ・スザクが5回。ということは、恐れながらダークミリオンのパイロットがこの間優勝したレースは3回かと。レースに参加している理由は分かっておろうな。はい、 F0 グランプリは合法的に大金を手に入れるため。申し訳ありません。表彰台を死刑台に変えてでも邪魔者は消すのだ、ミス・キラー。己自身がまだ輝いていたかったらな。はい、必ずや仕留めてみせます。ひときわ多い優勝回数を誇るパイロット、キャプテン・ファルコンの正体はポートタウン出身という以外依然として全く不明です。キャプテン・ファルコン、彼は一体何者なのでしょうか。ねえ、キャプテン・ファルコンって本当に誰なんだろうね。さあ、謎のままでいいんじゃないのかな。今の世の中、謎が一つぐらいあったって。だね。でも、キャプテン・ファルコンって一体どのくらい稼いだのかな。調べてみよ。趣味悪いな。趣味が良かったらファルコンハウスなんかに居候をしないって。おや、これは聞き捨てならない。それじゃ今日のランチはよそで食べてもらおうかな。たんまたんま、ジョークだって。んよ、クランク。いらっしゃい、リオさん、ルーシーさん。マスター、いつものを頼むよ。私も。はい、かしこまりました。次のレースも絶対見に行きますから、お二人とも頑張ってくださいね。ありがとう、マスター。おっちゃん、いつも見に行ってるんだよ。わざわざ店を休みにしてまでね。私はレース観戦に行くのが最大の趣味ですから。 F0 の大ファンですものね。ええ。でもダートのおっちゃんとレースを見に行ったことを一度もないんだぜ。え、いつも一緒に行ってるんじゃないの。いつも別々だよね。いや、私にもいろいろありましてね。はい、お待たせしました。うふん、わかった。お、クランク、マスターも独身だもの。きっと F0 ファンの彼女と毎回サーキットでデートしてんのよ。お、そうか。マスターも隅に置けないな。リュウさん、ほら、図星だぜ。クランク、お子ちゃまはお邪魔しちゃダメだぞ。なんだ、そうならそうと言ってくれよ。いや、参りましたね。こんなお茶目なマスター初めて見た。
クランク、何見とるんじゃ。バートのおっちゃんの彼女さ、どこかな。あ、いた。おっちゃん発見。両手に LL サイズのカップ持ってる。お、胸だけが LL サイズの美女におっちゃん立ち止まった。おお、ついに彼女と接触。クランク、覗きなど悪趣味だぞ。はいはい、やっぱりルーシーの言った通りだった。バートのおっちゃん、もう覗かないからせいぜいお楽しみください。あなたの美しさに敬意を表してご馳走させてください。美の女神に乾杯。誰？知らない。クリーンシティグランプリ、まもなくスタートです。今回も優勝候補の筆頭キャプテンファルコンが愛車のブルーファルコンを買っていつものようにスタートポジションへ着きました。キャプテンファルコン、今日は負けないからな。ファルコン、今日はサシで勝負だ。リュウ、行かせないぞ。今日こそ俺様が。私を勝つのは。キャプテンファルコン、こいつ。な、お前はミスキラ。リュウ、大丈夫か。おう、正義の味方、スーパーアローが相手。待て。ファルコンがいなかったら俺が危なかった。え、キャプテンファルコンが肩をかなりやられたみたいだ。
帰り。おっちゃん早いんだね。俺に気を使わなくてもゆっくりデートを楽しんでくればよかったのに。そうもいかないさ。店もほっぽりっぱなしだと心配でね。そりゃそうと、今日のレースすごかったね。いいレースでした。でもレースの後キャプテンファルコンが怪我をしたんだ。そうらしいですね。ダークミリオンの仕業さ。キャプテンファルコンは竜をかばったんだ。大丈夫かな、キャプテンファルコン。あ、どうしたの？いや、手を滑らせてしまって。大丈夫？ああ、私も年かな。応援張り切りすぎたようですね。手伝うよ。あ、大丈夫だから先にシャワーを浴びておいで。パンケーキでも焼いておくよ。キャプテンファルコン負傷、手当てもせずにレース場から消えるか。大丈夫かな。なんだ幽霊？まさかね。聞こえた？廊下か？おかしいな。それよりキャプテンファルコンが肩をかなりやられたみたいだ。まさか、偶然に決まってるよ。でも、おっちゃんいつもレースを見に行ってるんだよな。店を休みにしてまで。でもおっちゃんと一緒に F0 の中継見たことあるよな。あれ？そんな！おっちゃんと F0 の中継を見ていた日は、いつもキャプテンファルコンはレースに参加していない。まさかおっちゃんが？でもそうだとしたら、ブルーファルコンはどこに置いてあるんだ？別にどこにでも止められるか。でも本人に聞けばいいんだ。おっちゃん、パートのおっちゃん、よう。おっちゃん、いないか。はあ、喉乾いた。ジュースもらっちゃうよ。ジュースジュースっと。これだ。あれ、なんじゃこりゃ。ますます秘密基地だ。どうして俺を助けたりしたんだよ。どうしてなんだよ。君の父親は立派な人だった。え、親父を知っているのか。いいかクランク、
この星にいつまでもいるな。ミュートシティに行け。そして何かをつかめ。キャプテンファルコン！しかし困ったな。このまま放っておくわけにもいかないし。でもなかなか利口そうな子じゃないですか。この際言っとくけどな、クラッカーってのは立派な犯罪者なんだ。もしそんなこと続けるんだったら。おっちゃん、この店いろいろと問題あるね。え？おっちゃん、俺がいればもう少しまともにやっていけると思うんだけど。なあクランク。え？これからはおっちゃんじゃなくバートと呼んでくださいよ。え？ってことは俺この店にいていいの？ありがとうパートのおっちゃん。おっちゃんが、おっちゃんがキャプテンファルコン。そうだ。あ、いつかは分かる時が来る。ついにその日が来たようだ。ファルコンならどうしてこの俺を。君のお父さんロイ・ヒューズは私の親友だった。ずっと黙っていて悪かった。私は昔君のお父さんと一緒に働いていたことがあるんだ。ゆえあって今はキャプテン・ファルコンとして活動している。おっちゃんが親父と知り合いだったなんて。いつかは全てを話す時が来るだろうが、今は誰にも正体を明かせないわけがある。ロイは勇敢な警察官だったよ。自らを犠牲にしてダークミリオンにスパイとして潜り込み、平和のために命を投げ打った。あの時ダークミリオンの宇宙船にまさか君のお父さんがいるとは私は知らなかった。お前はキャプテン・ファルコン。ロイ、ここで何をしている。なぜ俺の名を。まさかお前は。そこまでだ。ロイ、よくも裏切ったな。おい、ロイ、貴様、逃げるんだファルコン。いや、アンディ様。そうだったのか。申し訳ない。もういいよ。お礼を言うのは俺の方だもん。バートのおっちゃん、いやキャプテンファルコンのおかげでクラッカーもやめられた。親父だってサイボーグになっちまったけど、ドクターが必ず治してくれるって。そうだったね。俺今幸せだよクランク。おっちゃん、大丈夫か？なに、すぐに治る。キャプテン・ファルコンは不死身だからね。そうだね。クランク、私が誰かを知っているのは銀河の中でも君だけだ。このことは二人だけの秘密だよ。もちろんさ、誰にも言うもんか。いらっしゃい、リュウさん、ルーシーさん。あら、珍しいわね、クランクが。俺もちょっと覚えようかと思ってね。今教えていたところですよ。じゃあ、その入れたてをちょうだい。リュウさんも同じでいいですよね。元気ないようですね。ええ。マスターも知ってるだろう。俺をかばってキャプテン・ファルコンが気になってこのところ眠れなくてね。大丈夫さ、キャプテン・ファルコンは。お前、気軽に言うなよ。だって、キャプテン・ファルコンにだってちゃんと守ってくれる人がいると思うよ。キャプテン・ファルコンを守ってくれる彼女でもいるっていうの？さあ、どうでしょうかね。はい、どうぞ。いただきます。
店が潰れるぞ。ちょっと豆節約しすぎたかな。コーヒー豆の相場の関係でファルコンハウスの売り上げは前年に比べて。そこまでケチるな。どうした、はるか。実は男だったの。はるか、夢か。夢かしら。次回 F-0 ファルコン伝説、はるか、君の心にブーストファイヤー。いや、今日の F-0 ファルコン伝説は面白かったかな。千葉県島村なるみさん他からの質問。バート先生はどこに住んでるの？また先生への質問ですか。ファルコンハウスの後ろにある建物、あれが丸本先生の家です。部屋が70くらいかな。クランクが時々迷子になっちゃうんですけど、どうしてかな。先生が勝手に作ったリュウさんの部屋もあります。几帳面な人ですから綺麗に使ってくれるでしょう。ジャック君はダメ、部屋は散らかり放題で飛ばなきゃ歩けないってリュウさんが言ってましたよ。朝昼晩1日5回は掃除しなさい、これ常識。さて今日はどの部屋で寝ましょうかね。それではごきげんよう。